第3位では恋人はエディ一筋小川佐藤。さあエディ対フローラ対決となっているこの試合ですね。さあこの4位愛戦闘スイヤー、まあね、世界中の子供たちの欲しいものをね読み合いしなきゃいけませんから、そういった世間ではやはり対戦ゲームの読み合いもかなり強いんですね。恐ろしいです。だって会ったことない子供のねプレゼントをね読まなきゃいけませんから、そういった意味ではかなりの読み合いの強さですが、ギルティのやり込み小川佐藤が見せていく。ああバスターダック、画面端追い込んでトリシューラーキールキャンセル。先ほどの試合 FAB さんはトリシューラーの炎を出していました。その試合も踏まえての読み合いを仕掛けてきましたね。素晴らしい、最高選手はオンソンコジョンキンですが、マイピータイクタッチアイヒント、チャンケイで追い返す、マイハイスラー、これは分身が守ってくれますが、このクールタイムなんとかして時間を稼がないといけません小川佐藤。さあハイスラードリルヒット影だまりを消して、さあ上から触って抜けて消す、分身をしっかり消す、おいしい BM、 うわ当たらなかったか、これはそう読み合いでは勝っていた、これは絶望バーっていたのはポジョンギンバスター、勝ったのはセイントセイヤーコンソメポジョンギンです。